吉野さん、今回ですね、余剰資金についてちょっとお話したいと思うんですけども、やっぱりビジネスはね、絶対マスターすることと、それはね、余剰資金を作るためなんですよ。でもう一つは、その発信し続けること、これはですね、死ぬまで発信し続けなければその不測の事態にリスクヘッジができないと思うんですよね。まあ、ですんで、やっぱりね、発信はどういう形でもあれ続けた方がいいかなと思います。たとえそれがクローズドであってもですよ、限定公開であってもやっぱりやらないとなと思いますね。そこはもう生きてるイコール SNS で発信するってことはもうイコールなんじゃないかなと思うんですよ。まあ朝起きたら必ず SNS の更新をして、そして寝る前に SNS の更新してぐらいのことができないとね、その SNS の更新するっていうのがまずは出勤ってことだと思うんですよ。まああんまり言いたくないんですけども、オンとオフがあるとしたら SNS がオンなんですよね。でそれはバーチャルな世界じゃなくてリアルなんですよね。 SNS があるっていうのはもう特別なことじゃなくて、インターネットの空間に何かを置くっていうのは特別なことじゃなくて、その、まあ、スーパーに行ったり、トイレに行ったり、お風呂に入ったり、歯を磨いたり、ご飯を食べるのと同列なわけなんですよ。そういう時代になっているんじゃないかなと思います。 SNS に行かなければ社会参画できていないというね、そこぐらいまで掘り込んだ方がいいかなと。自分がどう思うと、世の中がそういうふうにグレードアップされてるんで、そこに乗っていかないと時代には乗れないってことだと思うんですよね。でそれで余剰資金なんですけど、私思ったのはね、そのネットワークビジネスとかあるじゃないですか。その初期費用20万とか30万で継続課金が1万とか2万とかっていうやつが、まあ大体スタンダードだと思うんですけども、そのアムウェイとかね、ニースキンとかだと思います。両方とも私はやったことないんですけども、そういうイメージなんですけども、なんでこれでね、敗退していく人がいるのか、なんでこれで資金的に行き詰まる人が多いのかっていうと、まず大前提として余剰資金を作ってないんですよ。でしかもその余剰資金は毎月20万とか30万とか、まあ、理想的には100万ぐらいの余剰資金が毎月作れるようにならなければ、生活資金の他にですよ。でそこぐらいまでいかないと、ちょっと代理店ビジネスとかやっていけないんじゃないかなと思うんですよ。で例えば30万で何かのビジネス参加してね、代理店ビジネスに限らずですけども、それこけたらもうしばらくはできないわけじゃないですか。でそうじゃなくって、1本ビジネス30万50万払って失敗しても、来月にはまたね、資金復活してまたトライできるっていうふうにして、年間で10本ぐらい新しいビジネスにちょっとトライするぐらいの、やっぱこう打たれ強さがないと、なんか得体の知れないビジネスとかなわけなんですね。最初はそういうのをトライできないと思うんです。挑戦できないし、その失敗も解析できないんですよね。単なるダメージだけで、ダメージから回復するのが精一杯で、それこそ1年とか2年は借金を返すためだけになんか時間を使うみたいなことになっちゃうんで、私はね、やっぱスモールビジネスとかビッグビジネス、この辺をやっぱマスターして、その後で、まあ、インベスターの道、もしくはインフルエンサーの道があると思うんですよね。だから私がビジネスをどうしても身につけないと、次の一歩が踏み出せないと思うのは、余剰資金を毎月毎月20万30万とか50万とか100万とか作り出せるような体になっておく。で別にビジネスをそこでね、続けてもいいわけなんですよ。でそれをビジネスをさらに加速して効率化させると思ったら、その紹介系のビジネスに入っていくとかね、それから投資系のものに入っていくとか。で投資をしたって、私もね、暗号通貨系の投資でポシャったのもあるわけですよ。でもそれがダメージになるかって言ったら、そうはならないんですよね。なぜなら、なくなっても大丈夫な資金、まあ、つまり余剰資金っていうのは毎月生み出してるからなんですよ。だからそこに行くまでは、私はビジネスをしっかりとやって、発信力をしっかりつけて、そこでお金を集めるためのビジネスをね、やっぱり資金集めのため その商品提供とかできるようになったわけなんですよ。その経験っていうのが、だから今でも生きていて、発信が癖になってるところもありますし、その何て言うんですかね、ビジネスをマスターせずして次の一歩に進もうとするところから、なんかものすごく危なっかしい不安定な状態になるんじゃないかなと思うんですよね。まあ私はなんか本当そう思いますね。最初自己アフィリエイトと、それからセミナーやってましたけども、資金が貯まるまでは延々とそればっかりやってましたからね。とにかく自己アフィリエイト、人に教えて2万円もらうっていうのをずっとやるわけですよ。それこそ1日に3件4件とかやって、やっぱ8万とかね、10万とかっていうのを毎日積み上げるようにして、月に1回デカめのセミナーをやってね、でそこで入場料プラスコンテンツのセールスもすると、30万とかっていうのをセールスしたりね、10万とかっていうのをしたりするわけなんですよね。まあ、そうすることによって、常に余剰資金を毎月作ることをやっぱり心がけていましたね。で、そうやってセールスをしても、次の月にはまたね、セミナー会場が20人から30人いっぱいになるような、まあ、工夫もするし、集客もするし、でいつも来る人もちゃんと作るみたいなね、何も買わないけどもセミナーには必ず来るみたいな、そういう層もやっぱ必要だなと思いましたね。で、まあ、最初1年目っていうのは本当最大速でやったのかなと思います。何もかも新しかったんで、何もかも
一度でマスターしようと思って取り組んでいったような気がしますね。後回しにするとか来年までにできればいいとか全然思わなくって、ここで二度手間をかけるようだったら3年で1億がもっと遠のくぞと思ったわけなんですよね。そのぐらいの意識を込めてやったかなと思います。まあ繰り返しますけども、余剰資金っていうのが毎月毎月作れるようにならないと次の一歩のステップっていうのは本当厳しいんじゃないかなと思いますよね。まあ以上でございます。